淀屋橋行きが7両で到着します。黄色または緑の乗車位置、三角印の2番から8番でお待ちください。停車駅は郡園、寝屋川市、守口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。淀屋橋にはこの電車が先に到着します。郡園、守口市で各駅停車に連絡します。4番線の電車は快速急行淀屋橋行きです。次の停車駅は郡園です。平方市平方市で可能性のお願いです。お忘れ物でございませんようお気をつけください。快速急行青学の発車です。続いてご乗車ください。快速急行の扉が閉まります。ご注意ください。各駅と守口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。茅島、守口市で各駅停車に連絡します。3番線の電車は準急淀屋橋行きです。次の停車駅は枚方公園です。まもなく4番線に特急淀屋橋行きが8両で到着します。黄色の乗車4番線の電車は特急淀屋橋行きです。次の停車駅は京橋です。平方市平方市です。可能性のお願いです。お忘れ物でございませんようお気をつけください。ご利用者様をお願いください。追加扉からは4番線お越しください。特急の扉が閉まります。ご注意ください。扉を開けてご乗車ください。次の皆さんも開けてご乗車ください。特急青学の発車です。車内中の奥の方へお進みください。ご連絡
注意ください。4番線ご注意ください。電車通過です。黄色の天井の口側にお入りください。停車駅は茅島までの各駅と森口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。京橋には特急が先に到着します。4番線ご注意ください。黄色の天井の口側までお下がりください。4番線の電車は準急淀屋橋行きです。次の停車駅は枚方公園です。南の市左の下です。片野線はお乗り換えです。京橋には特急が先に到着をいたします。4番線準急の扉が閉まります。ご注意ください。ご注意ください。3番線の電車は各駅停車中之島行きです。次の停車駅は枚方公園です。広島市東です。片野線はお乗り換えです。瀬尾さんは4号線から特急で停車駅は京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。京橋で中之島行きに連絡します。
4番線の電車は特急淀屋橋行きです。次の停車駅は京橋です。平松市から出して片野線はお乗り換えです。お忘れ物はございませんようお気をつけください。降りるお客様を先にお通しください。ついた扉が分かれてご乗車願います。扉分かれてご乗車ください。4番線特急の扉が閉まります。ご注意ください。3番線各駅停車の扉が閉まります。ご注意ください。森口市、京橋、天満橋、北浜、淀屋橋です。淀屋橋にはこの電車が先に到着します。郡園、森口市で各駅停車に連絡します。4番線の電車は快速急行淀屋橋行きです。次の停車駅は郡園です。4番線快速急行の扉が閉まります。ご注意ください。